皆様こんにちは。今回もリクエスト動画なんですけども、今日は我が家の調味料紹介をしたいと思います。需要はかなり少ないと思うんですけども、私も他のお家の方の調味料気になるし、リクエストもいただいていたので動画にしてみようと思いました。調味料ってこう毎日頻繁に使うものだから、なるべくいいもの、美味しいもの、好きなものを使うようにしています。ぜひ最後まで見ていってください。まずお醤油はこちら、キッコーマンのオーガニック醤油です。こちらは日本のキッコーマンですけども、 USDA 認定の、多分日本では売ってないのかな。こちらはアイハーブで購入していて、296ミリ入って458円です。サイズ的にもとっても使いやすいサイズなので、詰め替えとかもせずにこのまま冷蔵庫で保存して使っています。これはもうアイハーブ始めてから何本もリピートしています。安定の普通のお醤油って感じの味です。一度どっかのスーパーで買ったオーガニック醤油を使ってみたんですが、ちょっとまろやかすぎてこっちの味の方がいいと主人のリクエストもあって、もうずっとこれをリピートしています。エーデンフーズのみりんクッキングライスワイン 300ml 1067円を使っています。こちらは伝統的な麹料理酒で、砂糖や合成酵素無添加になっています。こちらも好んで何回もリピートしています。そしてお酢はこちらの有機純米酢を使っています。まろやかな口当たりなんですけども、結構しっかりお酢の味が効くので気に入っています。ちょっと瓶が大きいので、こちらは詰め替えて使ってるんですけども、こういうお酢とかね、油は BPA が溶け出すので、移し替える時も瓶容器を選んで移し替えています。あとはこれはコストコ購入品でご紹介した昆布つゆ、ヤマサの昆布つゆです。有機とかでも何でもないんですけども、美味しいですよね。美味しいし手軽なので、ちょっとコストコで大きいサイズを買ってみました。あとはごま油です。もうすぐなくなる、こちらは2本目になります。無調合一番搾りごま油で、こちらはオルターという無農薬無添加野菜の宅配をやっているオルターというサイトで購入しました。大阪に住んでいる時はそちらのオルターというサイトで野菜とかも週1回運んできてくれるんですけども、そこで頼んでいましたが、関西圏はその宅配料が安いんですけども、関東圏になると宅配料が一気に上がるので、こっち引っ越したタイミングでオルターを退会したので、もうこちらは買えないのかな、どこに売ってるんだろう、ちょっとわからないんですけども、これがなくなったらこちらは次のごま油に買い替えます。一応ごま油こちらも買ってみました。まだ食べてないんですけども、先ほどみりんと一緒のブランドのセサミオイル、ちょっとまだ美味しいかわかんないので、これを使ってみてまたちょっとごま油は考えたいと思います。そしてこちらかけポン柚子醤油です。ポン酢みたいな感じの柚子醤油です。めっちゃ美味しくて、サラダだったり鍋だったりお肉だったり、ほんと何にかけても美味しいんですよ。なんかこう酸っぱすぎないポン酢っていう感じのイメージです。こちらは妹夫妻が大好きでおすすめで買ってきてくれました。本当にね、美味しい、何これで何食べても美味しいので、ご飯が進みます。そして白だしはこちらです。こちらも妹夫妻おすすめの白だしなんですけども、本当に美味しいです。これでだし巻き作っても美味しいし、最近風邪ひいた時なんかはこれでおじや作ったりとかもしたんですけども、めちゃめちゃ美味しいのでおすすめです。あとおだしはこちらコストコで購入した万能だし、これめっちゃ美味しいですね。こちらを使ってます。こっちが移し替えてパッケージ捨ててしまったんですけど、同じクゼ服の、緑のパッケージの昆布だしがこちら詰め替えてある方です。
これはデパートに入っている久世福さんにも売ってるんですけども、コストコで買うとものすごいお得でした。そしてもっと手軽にこう粉末状の顆粒だしを使いたいときは、これ今いりこしかないんですけど他の味もあるんですよね。こちらの粉末タイプを使うときもあります。コンソメもこういったスティック状のタイプを使っています。あとケチャップはこちら、何度もリピートしています。アイハーブで買っているオーガニックのトマトケチャップです。あんまり酸味が効いてなくて結構甘みが強くて美味しいです。お子様とかも食べやすい味なのかなと思います。あとはこちら、こちらもアイハーブで買えるんですけども、なんかアイハーブで人気商品なんですけども辛いんですよ。なんだろう、結構まろやかな辛味っていうか食べやすい辛味、好きな人はこれ多分すごい好きなんですよね。私も料理にちょっとこうもうちょっと辛味パンチを効かせたい時に使ったりしてます。あとは手軽にピザにかけたりとかしても美味しく食べられると思います。そしてこれはアイハーブリピート品でもご紹介しました、野菜とかにつけて食べるとすごい美味しいピリ辛のマヨネーズです。すごいお野菜とかも進むのでストックも買ってあります。そしてアボガドオイルが入ってるんですけども、同じシリーズのマヨ、普通に辛くない普通のマヨも買ってみました。これはちょっとまだ食べてないんですけども、これからちょっとマヨネーズとして使ってみようかなって思ってます。あとオイルですね、オイルはこちらも何度も紹介しています。こちらもアイハーブ10回リピート品でご紹介してると思うんですけども、すごくフルーティーで美味しいエクストラバージンオイルです。サラダにかけても美味しいし、パンにつけて食べてもめっちゃ美味しいんですよ。で、何より私が気に入ってる点がこういう感じで蓋を開けると先が出てくるんですよ、オイルの。なのですごい液だれしないで注ぎやすいです。そして最近料理動画でもよく出てきていると思います、こちらコストコで購入しているスプレータイプのエクストラバージンオイルです。あんまり油を使いたくないとき、ほんの少しでいいなっていうときにはこれをシューッとフライパンにかけています。そしてちょうど使い切ったんですけども米油、こちらは大きいボトルだと思うんですけども、基本的に揚げ物だったりとか油をたくさん使うときに使ってます。ビタミン E 豊富でこうサラダ油みたく味も色も変わらないので、結構オリーブオイルは味も香りも色も強いので、アボガドオイルなんかもすごい色とか強いので、餃子とか揚げ物には油をたくさん使う料理にはこちらの米油を使ってます。でこちらはまだ1本しか使ってないんですけども、こちらもアイハーブで買ったアボガドオイルです。パッケージがとっても可愛いなと思って購入しました。これはちょっと使ってるんですけども、ちょうど揚げ物の途中でこの米油がなくなってしまって、半分まさかのこのアボガドオイルで揚げてみました。色が強いのでちょっと緑っぽくなったのと、米油ほどサクッとはしない、サクサクするんですけどサクサク感はちょっと米油に比べたら弱めにはなったんですけども、オリーブオイルみたいに味が変わることはなく使いました。こちらはオーガニックの MCT オイルです。私はそんなに頻繁に使えてないんですけども、ドレッシングに使ったりコーヒーに入れたりして飲むと、あとスムージーに入れて飲んだりすると体にもいいし痩せるらしいです。私は使ったり使わなかったりでちょっとムラがあるので何も実感はしてないんですけども、結構レビューとか見てるとジムのトレーナーさんにおすすめされたとか、ダイエットに使ってますっていう方が多いですね。私は体にいいし、冬はココナッツオイルが固まってしまったりするので、まだ1本目ですがゆるく使っています。そしてこちら有機ウスターソースと有機濃厚ソースです。こちらもその先ほどお話ししたオルターで購入していました。なのでちょっとこれは次手に入るかわからないんですけども、このようなソースを使っています。もし見つけたら概要欄に貼っておきます。あとこちらコーレーグースです。大好きで沖縄に行ったら絶対買うし、泡盛に唐辛子をつけているものなので、泡盛も買ってきて自分で何度か
泡盛を足してコレグスを作って食べています。ただ私は妊娠から出産までしばらく一応お酒なので、こちらは食べていなくて主人が主に食べています。あとこちらもアイハーブのリピート品で紹介したかと思うんですけども、一応ジンジャージュースになってるんですけども、本当にそのまますごいパンチ力があるジンジャーなので、調味料としてお料理にも使っています。もう残りこれだけしかないんですけども、最近風邪ひいた時とかも甘酒に入れて飲んだりとか、あと炭酸と割って飲んだりとか、あとは生姜焼きだったりとかもこれを足すとパンチが出ます。その他好きな方はコーヒーだったり紅茶だったりに混ぜてもいいし、本当万能に使えます。こんなオーガニックの生姜まんま 100% のジュースっていうのは日本に売ってないと思うので、アイハーブで購入してます。もうすぐなくなるのでストックも用意しています。あとはよく息子の離乳食の味付けを質問いただくんですけども、こちらの有機丸ごとベビーフード有機ベビーだし醤油を使っています。生後5ヶ月から使えます。本当1歳までは全く味付けしてなかったんですけど、粉チーズだったり鰹節を振るぐらいで全く味付けしてなかったんですけど、最近はちょっとでも味付けした方がよく食べてくれるので、こちらのだし醤油で味付けしています。これはね、Amazon か楽天で買いました。3本セットで買ったのでまだまだストックがあります。あとお塩はアイハーブ10回リピート品でご紹介しているこちらのお塩をずっと使っています。こういった感じで、もうこれはあと少ししか入ってないんですけど、ちょっと穴開いてガムテープ貼ってるんですけど、こんな感じで IKEA のものに移し替えて使っているのと、あと冷蔵庫で使っているこちらのお塩も同じブランドのお塩です。結構味が濃くて美味しいです。あと精製されてないシーソルトなのでミネラルがたっぷりです。あとね、使っているお砂糖をよく聞かれるんですけども、うちは煮物でも何でもココナッツシュガーを使っています。で、使っているココナッツシュガーがもうこれで切らしてしまうので、ちょっと使っているものを画像で貼っておきます。で、次にサンフードのオーガニックココナッツオイルを次使おうと思ってストックで買っています。ずっと何回もこちらのココナッツシュガーをリピートしてきたんですけども、ちょっと初めて違うココナッツシュガーも次使ってみます。あとスパイスなんかもいろいろあるんですけども、スパイスは調味料じゃないですかね。冷蔵庫の中にもあるんですけども、調味料ではないのかな。だいたいシンプルオーガニックのもので揃えています。全部紹介しきれたかなって感じなんですけども、これがうちの調味料です。動画内で紹介したオルターのサイトやアイハーブで買えるものは概要欄にリンク貼っておきます。それ以外のものはスーパーでちょっと見つけてみてください。今日のリップはこちらのポール&ジョーのリップスティック001番と3コンセプトアイズのマットリップカラー220番を混ぜて使っています。今日も関連動画貼っておきます。ナイトルーティーンや食事関係を貼っておきます。また次回のビデオでお会いしましょう。さよなら。